で入れてください。加藤会長より主催者を代表いたしましてご挨拶を申し上げます。はい、皆さんおはようございます。今日はステゴモークに参加いただきまして本当にありがとうございました。ご覧の通りは元気であります。これはすべて私の日頃の行いが悪さだというふうに現れると、そういう自覚をしております。
した。